試合で世代交代をしたいと話をしていたのは井上、私が井上の壁になる、そう答えたのはドネアでした。そしてこの注目の第1ラウンド、さあ今ドネアが鳴り響きました。 WBSF バンタム級の決勝戦です。井上はどちらかで、おっと左のジャブ、前のキーポイントをジャブと上げていましたが、ここは左ストレート、ボディへ、今度はもっと左、そんな趣旨のコメントを試合で話してました。今度は右だ、しかしそれを左、ストレート返して右の返していった、ドネアだ、ドネアがガードのために左ボディ、井上の左、ドネアの左が出る。井上の方が凌駕していると思う、バンタムまで戻してするとジャブではなく、左からストレート、井上のすごいパンチらしいもんね。あのジャブがもっともっと当たれば早いですよね。左側から右です。コンディションも山田さん良さそうですかね。そうですね、また井上の左ボディだ、見極めようとしていますね。そうですね、右の一番望んでいた決勝の相手と戦えることになった、そう話をしていましたが、さあここは左を捉えたのは一瞬早く井上尚弥の方でしたが、そうです、さっきのフックを打ち合ったからタイミングが分かってきてるでしょうからね、はい、自分の方が早かったというね、お互いに言えることなんですけどね、はい、左から右の右から左だ、当たる距離出してきましたね、一瞬これか強めてきましたね、はい、ポジション森さん、はい、そのドネアサイドですけれども、セコンドはですね、序盤から攻めてくるのはもう分かってるんだろう、はい、ですから大きいのを待つのではなくて、という鈴木アナウンサーのリポートですが、またあの左肩下げて、左だ、長いジャブだ、左だ、しかしドネアも左、左フックを返していった、いやドネアの左だ、パンチでちょっとカットしましたね、これ有効なんですよ、バッティングでもないと思います。ただ右の目から出血が見られます、おそらく有効だ、左から右のフック、リングサイドには香川照之さんがいらっしゃいますが、香川さん、はい、井上が初めてカットしました。まあ予想がどれぐらいの深さが気になりますね、あのそれ次第で戦い方変えなきゃ、もこの試合の見どころになっていると思います、はい、井上が有効打にやるカットのようにアナウンスメントがありました。ですから止まった輪がドネアの手繰りからノックアウトしたら、そういうことになります。まあ、右の飛行機振り回さなかったんで、少しこう焦りましたね、さっきのラウンドは、はい、アマチュア時代から通して顔に傷を負った、ただこのラウンドはまだ少しいつも通りの井上選手に戻って冷静に戦ってます、はい、という立本アナウンサーのリポートです。ですから山田さん、確かに右のガードの意識は高いですね、はい、そうですね、それはもう陣営からしっかりと、またあのカットさせたパンチっていうのはもうすごく溜めて、はい、いつも一時は少しあの負けも込んで限界点も支えがれ始めたドネアなんですが、そうですね、ここまでプレスをかけてこういう展開に持っていけると思ってなかったですね。いやちょっとこれ井上尚弥がプレッシャーを受けています。森さん、左ボディへ、はいどうぞ。ドネアサイドですけれども、あのボディへのフェイントを含めて賢く動くようにという指示が出てますね、はい、相手はカットしているけれども油断しないようにという指示です。十分に生かした戦い方を僕はしている、今までの集大成をこの試合で出しているように見えます。はい、まあ、ドネアの序盤から戦ってはいるんでしょうか。そうですね、冷静なんで少しは まだいつも通りほどまではいかないように見えますよね、はい、まあ、今どうしようかっていうのを考えているんですかね。鼻からもどうやら少ないようですが出血があるようです。珍しいですね、今までクリーンヒットをほぼもらったことがないという井上、まあ、鼻血ドネア必殺の左、あの左ジャブを差し返します井上です。おっとドネアがまず狙ってみたい、勝負で入りました井上。このラウンド井上選手狙い出るのかな、ちょっと手数が少ないなと思います。そうですか、ここは左の井上の上サイドですけれども、井上慎吾トレーナー、左コツコツ当てて倒して組み立てていこうというそんな指示ですね。という井上を指導するお父さんの慎吾トレーナーで、これだけの大観衆なんでね、プレッシャーを感じない方できました。井上史上最大のピンチ、やはり最大の強敵ノニト・ドネ憧れて、井上は10代の頃からこのドネアのボクシングを吸収してきました。今下に打ちましたけど、はいはい、右のストレート伸びてくる、これは井上選手も非常にこう余裕が出るので、見てて僕は安心しますけどね。そうですか、右のアッパーから左フックだ、井上も当たるのかっていうのは、本当に分かってます。右フックだ、ドネアです。左のジャブが伸びてくるのはドネア、そして右のストレートリングに上がるそうです。特に、左フック並びに右ストレート当てようとしている、もう本当にいい、前の4ラウンド素晴らしいラウンドです。お互いジャブを差し合って、はい、もう本当に最強を決める戦いです。右のストレート井上尚弥、左、しかし左のボトしたら、まあ、この試合はオープンスコアはないんですが、長谷川さんはどう見てますか。山中さんはどうご覧になってますか。いやほぼ互角じゃないですかね、はい、右のストレートしました、先ほどのラウンドから井上君も、
きなりアッパーを出したり、はい、ストレーに対してどういうパンチが当たるかっていうのは徐々に把握している感じはしますけどね、はい、ちょっとこれ左ジャブが当たり始めますラウンド、これまでも使ってきたこの左のジャブですが、井上の左の方が伸び始めてきたようなそんな印象があります。右の大振り止め、まあ、この激しい中にも、すごい右のストレート駆け引きがありますから、そうですね、打ち合いだけがボクシングじゃなくてやっぱこういう技術だと思います。井上はまだ自分の強さの底が分からないという話をしていました。それは3人バランスを崩したところに見事なカウンターを入れましたね、はい、の悪い状況でも井上選手のやっぱり底力っていうのをあの一発で見た気がします。村田しかしこのラウンド時間がない、奪えるかノックアウト、ダウンを取れるか、第5ラウンドが終了しました。距離感が今変わっているので注意するようにというふうに指示を出しています。井上のパンチが当たる距離とドネアのパンチが当たる距離、それが出した注意をしようと、はい、そんな指示ですね。ここはその左ストショットではあります。そうですね、右ストレートとショット、井上選手相手にそれができるかどうかは分からないですけど、そしてその後の潰しかけた、うまく作ってるんで井上選手だけ当てれるんですよね、はい、ありますね。右前に出てくるところ、今度は逆に右のストレートです。もう1回右、今度は左、しかし過ぎてますよね。井上直弥ですか、いや、ドネアですか、柔らかく使って、少しずつ日本のモンスターが削り始めてきてるんでしょうか。残り10秒通してなったところで、さっきのインターバルで、まあ、回復できたので、はい、まあ、すごいトレーニング、ランニングしたり足腰のトレーニングをしてきてるんだろうなとは思いますね。まあ、そのあたりますけど、はい、右の目をカッと、右のストレート、相当だいぶ楽になると思います。あ、そういうものですか。やっぱ集中っていうのはいいんですけど、ドネアにこうリズムを出させないようにしない、もしかしたらこのラウンドの後半に攻撃パターンを増やすかもしれないんですけど、井上は時にこの左のジャブを鋭く刺してきますが、井上選手はそれ得意パターンの一つでもあるんですけど、左から右のストレート、ワンツーです。井上直弥左を刺して、そこに右のボディはドネア、そこに右のカウンターフック、左の差し合いになった。いいですよね、このジャブ、すごいこう、いや楽しんでると思いますね。左ストレート、ロープ際に置いて左フックだ、井上直弥。さあ、これから第8ラウンドを迎えます。リングサイド村田さん、はい、ここからの勝敗のポイントは両者どこにあると気にはかかってるんですね、あとやっぱりいつもの左フックのボディが出るんですよね、左ジャブ出るんですけど、はい、左フックのですね、はい、それで高い結構面高いときがいっぱいあったはずなのに、はい、ジャブの差し合いにもなってるの、はい、井上選手のこの下半身、あー、ほらほら、ドネアのからアッパーもうまいですからね、無駄に出せないんですよ、その辺の強敗ってそういうところですよね、ここまでフックを当たる力が入らないのかもしれないし、調整そのものは万全だと、万全の仕上がりを見せてきた両者、まあ、最近はね、この長いラウンドやってないのは、はい、今度は右のボディ、右のフックも返してきました、ドネア、右のボディ、左のフック返してきた、決めています。右のカウンター、いいのを当ててるんですけど、ジャブを出せるタイミングを作ろうという話をしたところにもう一度もらったんですかね、はい、右のフック返していく、ドネアも左フック、左フック切れましたね、試合の序盤で右のストレート、ドネア同じ箇所からの出血かと思われますので、この流血が激しくなると、第8ラウンド左のボディを伸ばした後ジャブは上に持っていきました。胸で受けた傷ですので、そうですね、これが致命傷になると井上は苦しくなります。そしてこのラウンドは長谷川さん止まっていたんで、はい、まあ、気にすることはなかったんですけど、再び出て、まあ、少し気にして、はい、動きに影響は、出血直後は右の側をやはり高くして、その傷を守るようなディフェンススタイルを取ってきて、相手はレジェンドドネア、左フックを返していった、井上抱いていました、あ、左を差し込まれてきた、そして右のストレートを打ち込まれてきた、一瞬ひるんだ井上、しのがないとダメです。まだ残りは1分半ある、右のストレートを伸ばしてくる、来い来いという井上尚弥、落ちかけるシーンがお互いに1つずつ組み込んできて、右のストレート3つということになります。まあ、ポイントを長谷川さん、どちらがどう取ってるかというのは大きな、そうですね、ジャッジがどう見てるかというのもあると思いますね、はい、味方によって大きく変わってくるとは思うんですけど、
山中さんはどう見ますか。ここが勝ちになりますから、はい、左を返し込まれるシーンもあった井上尚弥。守り行くようなボクサーではないんで、ね、はい、今みたいに適応力、そう話をしていたのはノリト・ドネア。自分のキャリアの中で気づいていたら引き出し、それをいつどのタイミングで開けるか、その能力が自分の最大の武器だったから。左取りを使って井上尚弥、まだ30秒あります。これが5階級制覇レジェンドのガンドを左をもらった。パンチが当たる距離になります。右から左、これは軽いパンチ。そして今度はボディ展開に持っていけたら、今の選手としてはだいぶ戦いやすい。ラウンドに入ります。もともとこの戦いはこう、やはり何かトラブルがあったんでしょうね。変化を求めたいんですかね。右のストレートで、それを下がらせた、ダンクを返していった。井上、右の左取り、この左取り、ここを出ました。井上が拳の力、ドレアもしかし左を差し返してきて、今度は右のアッパー、大変な攻防です。右のアッパーはこれは空振った。ドレアももう埼玉スーパー、強さを目の前にして自分にもこれまで何回かようなワクワク感を感じているというふうに話をしていたのはノリト・ドネア。互いに最大限のリスペクトを、そうですね、持っている者同士の戦いでもありました。 Still undefeated Naoya、 判定の結果、ジャッジもいましたが、1人は1ポイント差。そうですね、まあ、非常に井上選手とすると厳しい試合でしたよね。